ジャパンバーテンダースクールの校長の坪井です。今日はウイスキーのロックなどで使うダイヤモンドの形をしたロックアイスを作りたいと思います。まずこのような手入れの行き届いたよく切れる包丁と、あとは真四角の氷を用意します。まずはこの角の部分からカットしていきます。このように均等にカットしましたら、次はこの面です。この面です。やや斜めにカットしていきます。4つの角をカットし終わりましたら、次はこの面です。この面を斜めにカットしていきます。はい、そうしましたら最後に先ほどカットしたこの面ですね。この面をもう一度カットします。そして最後にこの下の部分を少し整えて、これでダイヤモンドアイスの完成です。今日はウイスキーのロックなどで使うダイヤモンドの形をした氷を作りました。もしこの他にリクエストがございましたら、下のコメント欄にコメントいただければと思います。今日はありがとうございました。